い、どうもこんにちは、ロコノチャンネルです。はい、今日ですけども、はい、うちらロコノチャンネルって言いながらあんまりこうロコンドの話してこなかったじゃないですか。そうですね、うん、まあ、光くん、宮迫さんとかなんでお着替えしてみたりとかお互いの、ね、お茶飲みながらいろいろ話してみたりとかそうそうやったりしたけど、はい、ロコンドの話ってしてないから。そうだ、うん、しなきゃ。そうちゃんと見せていきましょう、企業チャンネルですっていうところ、ね、今日も、まあ、せっかくだから、はい、すごいお得な情報、はい、たくさん持ってきちゃいました。そうなんですね、うん、やっと聞けるんですね。そう、ロコンドのお得情報いい話。あ、じゃあやりましょう。はい、でまずですね、実は、これ夏セール始まってます。普通セールって7月ぐらいに始まるんですよ。うん、確かに。そう、ただ、今年に関してはあのそれこそ緊急事態宣言中、うん、あのお店が閉まったりとかして、はい、結構その靴屋さんもそうだし洋服屋さんも、うん、要はあの在庫が、まあ、余っちゃってるというか、まあそ そう、なかなかお買い物に行くようなね、空気がなかったですもんね。から、まあ、今度も、ここなんとかしても助けようというところで、うん、いち早く、まあ、セールを始めたんですね。おお、だからもう普段はこの時期だとまだ普通はセールになってないものが、うん、今季物とかももうセールになっていて前倒しでお買い得になってるんですね。そう、年逆に買う方がお得だし、これ多分買ってもらうことが今やっぱり経済苦しいじゃないですか。まだそうですね、うん、いろんなお店いろんな会社さんがねもう生き残り必死ですもんね。そう、うん、ここね、だからみんなが多分少しずつこう使い始めていただくとだんだんこう経済がねまたぐるぐる回ってくると思うんで、うん、まあ、せっかく、まあ、お得なチャンスでもあるんで、うん、ぜひ買ってみてください。はい、1個目です、うん、まだあるんです。あれ、何があるんですか。何今終わりかなって思っちゃったこれがね、はい、あの結構もうマル秘情報に近いんですけども、はい、2つあるんですよ、うんうんうん、1個目、はい、ロコンドビューティー始まります。靴屋だと思ったじゃないですか。か、思ってます、今も思ってました。靴を買うならロコンドって刷り込まれました。そう、はい、で、まあ、洋服のバッグも当然売ってるんですけど、確かにね、あのやっぱりあのいろんなこの、まあ、特にうちって女性のお客様が多くて、うん、やっぱニーズがあるのが化粧品。そうでた、化粧品そういえば扱ってなかったですもんね。そう、うん、でこれを始めちゃおうと。ロコンドビューティー、そう、化粧品部門ですか。そう、すごいでただね、これも普通に化粧品売るだけだと、はい、なんかぽくないじゃないですか。そうですね、ちょっと攻めろって感じです。なんかちょっと当たり前なんですけどね、うん、普通に売ってくださるだけで全然いいんですけどうんうん、うん、なんかちょっと物足りない気がしちゃう。そう、ロコンドならでは何かっていうと、はい、ロコンドの、まあ、日本じゃなくて、うん、ロコンドの香港、はい、ロコンド香港、ん、まあ、その香港に提携会社を作ってですね。あ、そうなんですね、うん、香港から化粧品がえ、この値段っていう値段で売るっていう、すっごい化粧品が安く買える仕組み、うん、これがロコンドビューティーなんです。あ、ちょっとよくわからないちょっとよくわからなかったんですけど、今回実はの3万商品ぐらい、いわゆるもうみんなが知ってるブランド、ハイブランドですね、化粧品を扱うんですけど、そういう化粧品なんですか。あれって海外のブランドだと当然まず日本に入ってくるときにまず関税ってのがかかるんですよ。やりました。何、どこで。学生時代関税がかかると日本の産業を守る上でも、うん、ね、あの輸入とか輸出にはその税金がかかる。やりましたね、うん、プラスあと当然ながら消費税かかってくるじゃないですか、うんうん、確かに。そう、うん、でこれを海外から送ることによって、要は個人のお客様に送ることによって、うん、関税と消費税をスキップできるっていう制度があるんですよ。え、それちゃんとした明るみに出していい制度。ホワイト、ホワイト、ホワイトですよかった、今法の抜け道の話されてるのかと思いました。あ、そうですか、うん、これは本当にもう国際的にも認められている制度で、うんうんうん、でそうすると海外の、まあ、香港とかにもあるその例えば小売店とか百貨店から買うんじゃなくて、いわゆる卸っていうその元、はいはい、から買うことによって、うん、よりこう低い値段で買えるんですよ。なるほど、うん、間をたくさん挟めば挟むほどそれはお金もね、いろいろかかってくる。そうそう、それをある程度ちょっと省いてあげることによってお値段がガンって下がる。下がって、で関税と消費税もないから安くできるっていう。でこれっていわゆる並行輸入って言われる制度で、うん、まあ、前から実はあるんですよ、うん、なんか車買う時とかにねよく聞いたりします、並行輸入車とか。へえ、さすが免許もないですけどね、はい、ただ
並行輸入は並行輸入でちょっとこう多分なんか怖いとか、うん、なんかありません、うん、とちょっと変な人から買っちゃわないかなとか、うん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 、騙されちゃわないかなとか、そうそうそう、ちょっと怖いです。でそれを今回はもううちがその香港にもう一社とがっつり提携させてもらって、うん、ここが本物をもう全部ちゃんと確認して選んだものだけを送るっていう制度、うん、でお金は普通に残るのに払ってもらったら、うん、並行輸入屋さんにこう払うのってちょっと怖かったりもするじゃないですか。もうね、ネットでショッピングできる時代になりましたよ、うん、でもやっぱりね、友人とかの話聞いてると、うん、ネットで買ったはいいけど商品が届かなかったとか、ネットで買ったのにもう来たものがもう布一枚だったとか、ね、たまに聞きますもん。そう、あとやっぱハイブランド系だったら偽物が来るとか、そうそうそう、ですんごい巧妙におしゃれにサイトも作ってあるのに、うん、そういうのがあるから、うん、自分じゃ判断しきれないって言ってた。そういうその不安を取り下げつつ、うん、もううちがちゃんと責任持って、うん、もう全部確認しますやります、はい、でもうそのマージンを全部落として送ることによって、うん、すごくいいものを安く買える。これはね結構画期的だと思います。今までそういうことってなかったんですか？並行輸入屋さんって言って、まあ、ちっちゃい会社がやっぱポツポツやってることはあったんですけど、うん、まあね、うん、やっぱそこはなんかなんとなく不安みたいなところもあって、うん、あんまり広がってなかったんですよ。ああ、そうなんだ。ここね、今回まあ、アメリカの会社と、まあ、話をしながら香港の会社と、まあ、イギリスとか、まあ、いろいろ話をさせてもらってやっと出来上がって、このルートがすごいグローバル ね、すごいよかった。じゃあもういろんなことをやりながら、うん、裏でこういろんな方とそういう新しい事業について話をしてたんですね。何ヶ月にもわたって。そう、実は靴をやって、うん、ヒカル君とかもヒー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 言いながら、うんうん、裏では化粧品ちょこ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 やって。あ、素晴らしい。頑張ってます。やっと身を結んだんだね。そう、頑張ってます。あらどんなものが買えるの？結構ね、3万商品あるんですけど。3万商品、うん、3万商品ネットで買えちゃうんですか？ロコンとか。もういわゆる、まあ、口紅、なんかいろいろあるよね、ファンデーション、香水もあるし。そうですよ、私のこの顔が何から出来上がってるか。ファンデの、はい、眉毛描いたり、マスカラ塗ったり、はいはいはい、アイシャドウ塗ったりね。あ、ありますね。目の前にも化粧水とかいろいろあるもでしょうね。そう、それぐらい全部あるんです。すごい。あ、本当だ。これでも分かります？僕ね、分かんないですよ。いや、そうよね。こうパッと、これ3万商品の一部バスですよね。100個ぐらいか、50個ぐらいか。ね、ちょっとだけこう見せていただいたんですけど。なんか欲しいもあります？こんなめちゃくちゃある、うん、もう上から全部ください。もう私が本当にセレブだったらもうここからここまでって言いたいぐらいですよ。本当？例えば特にね、うんうん、さっきね、社長がハイブランドあるんだよなんて言ってましたけど、うん、言うても、うん、そういう時って、うん、なんか聞いたことあるようなないようなってブランドだったりするんですですけど、うんうんうん、ディオールとか。ディオールね。クラランスとか。クラランスね。もうバーバリー、カルバンクライン、そしてエッセチュすごい、誰しも知ってるブランドばっかりじゃない。例えばこれなんだっけ、クラランスの、はい、ダブルセーラム EX。 もうちょっと慣れなすぎってもう書いてあるのに ね、30ml、うん、美容液ね。美容液ですよ。1万1000円が5636円。そう、ちょっともう足りないよ。そんなんじゃ通販番組できませんよ。そんなお願いします。じゃプロお願いしていいですか？ダブルセーラム EX、うんうん、30ml、 こちらね、もうお値段、うん、美容液ですから、うんうん、まあね、使わなくてもいいものですよ、美容液なんて。本来はね、まあ、化粧水クリームでもう十分なんですけど、うん、まあ、やっぱり女性の美を保つためには美容液塗っておきたい、うん、でもそういうものだからこそお値段高いんです、うん、効果があるからこそやっぱりちょっと強気のお値段です。こちら、うん、1万1000円のところなんと、うん、ロコンドビューティーでは、うん、5636円。こちらでございます。ダメ。すごい。でもね、今日これだけじゃないですよ。まだあるの？もう一個あります。もうお腹いっぱいなのに、ね、まだあるんですか？そう、もう一個情報最後、うん、ペイペイって知ってます？あ、はいはい、うん、今キャッシュレスでね、そうそう、どんどん払える。あれがね、ついにコンビニとかだけじゃなくて、はい、EC サイト、うん、中央のサイトでも買えるようになったんですよ。あー、便利、うんうん、で、そこになんとロコンドが今日から使えるようになって、ということで今だとキャンペーン中で、10% のポイント還元。え、すごい大きくないですか？そう、プラスなんか抽選かな、うん、抽選で、10倍
1000円買ったら1万円ん100円買ったら1000円のポイントがもらえるみたいなキャンペーンも一緒に始まるみたいです。ちょっと太っ腹すぎない、ね、これはね原資は、まあ、ソフトバンクさんとかペイペイさんとか、ね、ペイペイさんだけど、ね、いいけど、ただそうするとでただ化粧品はね確かまだ最初はペイペイは使えなかったかな、まあ、まだね導入したてのシステムだから、まあ、だから化粧品は、まあ、クレジットカードとかそんなにお買い求めいただいて、さっきの最初のセール品、なんか欲しいなと思ったやつはもしあれあったらそのペイペイで買っていただけるともしかしたら1000円買ったつもりがえこんな帰ってきたみたいな、ことがお得、ね、すごいじゃないですか。2秒食べた今食べるとこかじゃないですけどさらっとおっしゃってますけど、ね、今ねこうみんな大変な時期ですよ、本当に買い物をする方も売る方もみんな大変な時期なのに、まあ、だからこそ経済回していこうってね最初おっしゃいましたけど、だからこそのセールでありそれで買ったら、まあ、抽選にはなりますけど、10倍もらえちゃう、そのポイントが可能性すらあるなんて、これはみんな頑張ろう、ね、自分に必要なものを選んで、どんどん買い物してみんなで元気になりたい。そうやっぱり、ね、携帯回したくても一方でこう、ね、お金も、まあ、なかなか出せないとじゃないですか。それはそうです。だからこそ僕らみたいな会社はなるべく安く買える形を作って、ね、キャンペーンなんかもできるようにして、そうすると、まあ、ちょっとずつ買えるお客様が増えていって、あと結構この積み重ねがねやっぱ経済を動かすことも十分あり得るんで、本当にそうですよね、100円とか本当にそれぐらいの値段のものを買うってことも経済立派に動かしてますから ね、こんな感じで僕らも頑張りますんで、ね、いいなと思った方はぜひ今度見てみてください。助け合い助け合い素晴らしい、はい、じゃあ今日こんな感じでありがとうございました。ありがとうございました。顔カカテキ